くしゃみが出そうな時、鼻の下を押さえると止まる場合。勝手に止めんなよ。出そうで出ないの気持ち悪いわ。でも大きな音を出したくない時ってあるでしょ？そんな時はぜひ試してみてね。まああるけど、今は思いっきりくしゃみしたい気分だったんだよ。じゃあ太陽を見るといいよ。光くしゃみ反射でくしゃみが出やすくなるよ。部屋の照明でもいいよ。へえ、やってみよう。あ、来た来た。止めんなよ。気持ち悪い。ちなみにくしゃみの時、音を出さないように鼻や口を塞ぐのは超危険だからやめた方がいいよ。なんで？くしゃみは秒速約50メートルの強い空気圧なので、それを無理に塞ぐと、逃げ場を失った圧力でいろんなトラブルが起きる場合、鼓膜の損傷、目や鼻から出血、喉や肺の損傷。何それ怖い。あとくしゃみの時はちゃんと目を閉じるようにね。閉じなかったらどうなるの？目が飛び出る。怖っ。